こんにちは。チベットディスピックではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はチェコ共和国のペトロ・パベル大統領とラダックで会見されました。中国当局はダライラマ法を称える歌を歌ったとしてチベット人歌手を拘束しました。ペンバチン主席大臣はインド中部のチベット人居住権の公式訪問を開始しました。インドの下院議員はダライラマ法へのバラとラトナ授与を要望しました。中チベット政権は適正総員のリンポチに土地の寄贈に対する感謝を証明しました。ペンバチン主席大臣はイケプテタフリンポチへのゲジュン・ドヌル勲章の受章を祝福しました。オーストラリアの国会議員がダライラマ法90歳誕生日の意義を強調しました。第25回中国欧州連合首脳会議でチベットの人権問題が注目されました。スイスのチベット支援者らはダライラマ法への賛辞をまとめた書籍を出版しました。インド在住のチベット人たちは様々な形で慈悲の年を祝福しています。先週日曜日、チェコ共和国のペトロ・パベル大統領はダライラマ法との非公式会見のため、インド・ラダックに到着しました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣をはじめ、ドマギャリ大臣、ヌンジルマ大臣らが例で大統領を出迎えました。法との謁見のうち、中央チベット政権による歓迎リセプションが開かれ、パベル大統領は法との謁見はチベットの正義への支持を表明するためであり、チベット本土のチベット人たちが言語の使用、文化の継承、宗教の実践といった基本的な自由を求めて戦っている現状を指摘しました。ペンバチン主席大臣は挨拶の中で、ダライラマ法はこれまで世界各国の指導者と数多く会談を重ねてこられたが、一国の首脳がインドを訪れ、法との会談するのは今回が初めてだと述べました。中国当局はダライラマ法を称賛し、法のチベット帰還を願う内容の歌、平和の王子をカバーしたとして、アサンという通称で知られる若手チベット人歌手、セクテン氏を拘束しました。セクテン氏はこれまでもチベット本土の若者たちに向けて愛国心や信仰を鼓舞する歌を歌っていたことから、中国当局の監視下に置かれていました。中チベット政権は今回のこの拘束の報道はダライラマ法の90歳生誕記念号をめぐるチベットでの取り締まり強化の中で浮上したと述べました。セクテン氏の他にも2人のチベット人歌手が拘束されたとみられており、3人の行方は依然として不明のままです。中央チベット政権のペンバチン主席大臣は今週水曜日にバンドラ・ノゲリンチベット人居住区を皮切りにインド中部のチベット人居住権の公式訪問を開始しました。主席大臣はバンドラ・ノゲリンチベット人居住区に到着のち、総員や高齢者施設、地域のチベット事務所、ゴタンガオサンボラチベット学校、保健センター、精米工場などを訪れました。居住区の人々に向けた挨拶では、ダライラマ法の尊厳とその歩みに触れたほか、中国チベット紛争の平和的解決に向けた中央チベット政権第16期内閣の方針である中道政策について述べ、またチベット語の大切さや継承の重要性についても強調しました。バンドラでの公務を終えた主席大臣は今朝早く次の訪問先であるオリサチベット人居住区に向けて出発しました。今後メンバーとのほか、デリー、バラナシ、ナニタルのチベット人居住権の訪問も予定されています。今週水曜日、インド国会議員でチベット問題に関する超党派インド国会議員フォーラム共同議長を務めるタピル・ガウ氏は、インド政府に対しダライラマ法の生涯にわたる平和と非暴力の推進への尽力を称賛するよう求めました。ロクサバとして知られるインド連邦議会下院の議員であるガウ氏は、現在開催中のインド国会のムンスン会期において90歳を迎えたチベットの精神的指導者であるダライラマ法にインド最高の民間人勲章であるバラト・ラトナーを授与するよう政府に訴えました。またガウ氏はダライラマ法ご自身がダライラマ制度の継続を明言しているにもかかわらず、中国政府がダライラマ法の転生問題への干渉を続けていることを非難しました。
先週土曜日、ペンバツン主席大臣、ドマゲリ大臣、ノンジュルマ大臣らの中央チベット政権指導部がラダックのティクセリンポチを訪問し、リンポチが中央チベット政権に約9600坪の土地の寄贈したことに対して感謝の意を表しました。この土地はチュンルにあるチャンタンチベット人居住区の移転と現在住まいのない例のチベット人家族への住宅整備に活用される予定です。中央チベット政権代表団とリンポチェは寄付された土地を視察した後、リンポチェによる昼食会に招待されました。午後にはソナムリンチベット人コミュニティホールで公式集会が開かれ、ペンパシン主席大臣は中央チベット政権内務省からの感謝状をリンポチェに贈呈し、リンポチェの寛大な支援がチベット人だけでなく、イスラム教徒をはじめとする困窮する他の人々にも及んでいることを強調しました。リンポチェは集会での演説で中国によるチベット占領以前、ダレイラマ法がラサで仏教を学ぶヒマラヤ地域出身の僧侶たちに特別なご配慮をされていたことに触れ、今こそ自分たちがその恩に報いるべき時であると語られました。先週水曜日、中央チベット政権及び全チベット人を代表してペンバツィン主席大臣は、キャプテンタコリンポチェがフランスの最高の国家勲章であるレジュン・ドヌールを受章されたことに対し心からの祝意を表しました。リンポチェはこの名誉ある勲章を受章した初のチベット人となります。主席大臣はチベット仏教文化と西洋社会との架け橋となるガンディリン総医の創設に尽力されたリンポチェの功績をたたえ、亡命チベット人の福祉に対する長年にわたる支援に深い感謝の意を表しました。今週月曜日、オーストラリア連邦議会でマーケラ選挙区選出の無所属議員ソフィス・キャンパス博士は、王がダレイラマ制度の継続を明言されたことで、王の90歳の誕生日は世界中の信者にとって極めて喜ばしい日であると述べました。キャンパス議員はオーストラリアで開催された法の90歳を祝う2つの記念イベントに参加を振り返り、チベット本土ではこのような祝賀行事が行えないため、海外での開催には非常に大きな意義があると述べました。先週木曜日、北京で開かれた第25回中国欧州連合首脳会議において、欧州連合いわゆる EU はチベットにおける人権擁護者への迫害や基本的自由の制限などチベットでの人権侵害について深い懸念を表明しました。会議には EU 理事会のアントニオ・コスタ議長や欧州委員会のファンデン・ライエン委員長、中国の習近平国家主席、EU の上級代表であるカヤカラ氏らが出席しました。ブリュッセルのチベット事務所代表林人権監視は、チベットに焦点が当てられていることを歓迎する一方で、具体的な基準が継続的な進歩にとって極めて重要であると強調しました。スイスのチベット支援者たちがダレイラマ法に敬意を表し、心のこもったメッセージや手紙をまとめた検定書を出版しました。この本には政治家やアーティスト、そして一般市民からの法との思い出や感謝の言葉が多数収められています。この取り組みはジュネーブのチベット事務所の指導のもと、スイス議会のチベット支援グループの協力を得て行われました。中央チベット政権がダレイラマ法の90歳を記念して、慈悲の年として1年間の祝賀行事を行うことを発表したことを受け、インド各地のチベット人社会では様々な形で祝賀行事が行われています。シキム州ガントクでは113本の植樹、プロワラでは130本の植樹が行われ、法が長年訴えてきた環境保護への思いを形にしました。また、ダージリンではコンパッションラン2025が開催され、9000人を超えるあらゆる背景の人々が参加し、思いやりと人類への貢献者としての法への深い敬意が示されました。ラワングラではデンサーパルシンチューリン総医のケンボカマニマシェがクンベリン・ラワングラチベット人居住区の人々に向けてダレイラマ法の4つの公約と準コルティチについて講話を行いました。また、ポンラチュルソムのチベット人居住区では法の享受と健康を願う法要が行われました。インド北部のヘルバットプールでは、地域の古典委員会が地元の4つの公立学校で186人の生徒に必要な教育資料を配布しました。また、南インドのチベット人居住区では、慈悲の年を記念して、ムンスール・バラコピ、コレガルの各地で伝統芸能のチベットオペラが上映されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただき、ありがとうございます。